こんばんは。よいしょ。見て、めっちゃ可愛くない？こんばんは。お仕事偉い。お久しぶりです。ちょっと横割り前はね、なかなか配信できてなかったんですけど。え、そう、カチューシャなの今日可愛くない？キラキラなの、私が大好きなギラギラ大好き。え、そう、今日はねマジコーディネート超可愛くって、え、そう、今日のお仕事は割と全身映っていたので、え、そう、ちょっとスカートを頑張って見せたい。可愛くない？この赤ちゃんみたいなスカート。そう、結構バレーコアな感じで頑張りました。でもね、この T シャツファンの方からいただいてね、ずっとメゾピアノのこれ欲しいって思ってたら突然お店からなくなっちゃって、え、涙って思ってたら、ありがとうございます。めちゃめちゃ嬉しいです。さっきママとテレビ電話しながら見せました。そう、もうママに、あれ、メゾピアノ着てるのって言われて、これはそう、エピヌとのコラボのいただいたんだよって言って、ありがとうございます。そう、そしてですね、え、そう、カチューシャマジお気に入り、もう私の一目惚れです。しかもこれ頭痛くならない、最高。多分これから先いっぱいいっぱいつけますこれ。バブ時代メゾピアノめっちゃ着てました。もうね、メゾピ大好きすぎて、お姉ちゃんとかもいたからさ、お姉ちゃんとかってか、お姉ちゃんいたしね。そう、お姉ちゃんもメゾピ大好きで、私はあとはあれも好きだったね、ポンポネットとかも好きだったね。そう、まあその頃から可愛いものにときめいておりました。そう、そんな感じでね、もう横張りありがとうございました。本当にもうね、なんかそのリハしてる時とかはね、皆さんのペンライトが見えないからさ、この広い空間がどうなるんだろうって思っていたんですけど、もうステージ立った瞬間に皆さんのペンライトとか皆さんの姿が見えて、すごく嬉しかったし、なんだろう、とんでもなく広い教室でね、一応やっと同じクラスのツアーファイナルは終わったということで、ありがとうございました。すごいさ、昨日インスタにもあの私の拙い言葉でね、頑張っていっぱい考えて文章を書いたんですけど、え、そう、あの今回のツアーは、え、てか今日かわいい？大丈夫？ちょっとさ、お仕事をさ、めっちゃ今日朝早くて帰ってきて一回寝ちゃった。そうそうそう、でなんか、そう、あの、そう、今回のツアーは、そう、凱旋ツアーってことで、ね、もうずーっと凱旋ツアーをしてみたくて、私とキラリンは栃木県出身ってことで、そう、ずっと栃木でライブしたいねって言ってたから、もう本当に嬉しくって、夢みたいなツアーでしたね。だし8会場ってさ、ツアーの中ではめちゃめちゃ多い方なのかなって思うんですけど、すごい嬉しいですね。そんな、もうね、みんながさ、だってノイミーじゃなかったらさ、出会えなかったかもしれない私たちじゃないですかね、メンバーもファンの皆さんも、もう全ての皆さんを含めね。そう、だからすごく嬉しくて、なんか、なんだろう、本当にこの地でメンバー、この子が育ってくれて、生まれてきてくれてありがとうって気持ちで
いっぱいになりましたね前公演本当に。だってさ私はさその育ってきた栃木県が本当に大好きだし、そうそうすごく皆さんにもこの素敵な場所を味わっていただきたいと思ってたからすごい嬉しかったし、毎公演さメンバーがメンバーにお帰りって言えるのすごく嬉しかったしさ、もちろんさね、なんかなんだろういつものライブとかもさファンの皆さん温かくてさ愛がいっぱいのライブだけど、凱旋ならではの内容がすごく多くて、皆さんがどのくらいあ凱旋エリアここだみたいな演出の中でね気づいてくれたか、カサカサちゃんありがとう、待って待ってやばい、タワータワータワーありがとう、ごめんなんかキョロキョロして話しちゃった、ちょっと待ってちょっと待って、カサカサちゃんありがとう、ちょっと待って、ヒカルさんありがとう、そうそうなんかなんて何の話してたっけ、あそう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 、例えばこう冒頭の映像がこう凱旋ツアーのさ凱旋メンバー昼夜公演名前順でさこうなあったじゃないですか、そうなんですよ、すごいよねあれも、あの映像もあの映像撮影、えてかツアー終わったからあのちーちゃんとの占い映像横ありではなかったんですけど、ホールツアーの時に流していただいていたそう映像とかも撮ってたりとか、そうなんかその話戻っちゃうんだけど、なんかあの扉開けるやつあれ撮るのがあの名前順っていうかその名前順じゃないあの順番公演順で撮ってたんだけど、栃木後半の方だったから登場の仕方のあれがレパートリーがやばいなくなってきたと思って、まあ、全然普通でいいんだけど、でもなんか登場の仕方におみるちゃんらしさ出したいなみたいな感じでひょっこり出てきたりしてみましたとか、でもちょっと恥ずかしかった、なんかあの一人でとことこ歩いてるやつとか、でもさあの時にさもうみんながさなんか見えてーみたいな言ってくれてたのめっちゃ聞こえてきて、そう嬉しいありがとうってなったし、他の会場でもそのメンバーの凱旋メンバーのことをみんながいっぱい応援してくださってるのが超超ね温かくて嬉しかったよ、そうだしおばあちゃんが今回は映像じゃなくておばあちゃんからこう飛び出る3D の私たちが飛び出るスタイルだったじゃないですか、あれ初の試みだったよねみたいな、そう意外とね、そう私さその調べ方が分かんなくてさあんまりお見かけしなかったんだけど、そうあれ結構珍しいよねみたいな、そういつもはさオーバーチャー中にさなっちゃんとねこうオーバーチャー中にやるあの準備体操ダンスみたいなのがあるんだけど、そうそういうのもね、あのそれはねもうそれぞれで頑張ったって感じなんですけどそうなんか今回はだからなんかキラリのパンがあのスクイーズでめっちゃいい匂いで、あれを横ありでも握りしめて匂いを変えてそうギリギリまで癒されたりとか、そう一緒に私下手から出る人だったんですけど下手のみんなで頑張ろうってしたりとかしてたんだけど、なんかそれもまた青春だし、なんかもう最高だったよね、そうだし制服が面からの、そうてか面からがねこのツアー偶然シンフォニーのリボンもそうなんだけど、その面からですみたいなのが今回ライブの中ではなんだろうはっきりとした感じでいろんなとこで出ててさ、そうそう今まではそうなんかペンライトカラーとしてあったけど、グッズだったりとか衣装だったりとかいろんなとこでそうその面からっていうのを作っていただけて使っていただけたのがめちゃくちゃ嬉しかったですね本当に。
ローリン、アイスありがとう。アイスありがとう、ごめんね、ギフトなんか私ちょっとキョロキョロしすぎてちゃんと読めてなかった、ごめんなさい。最高だよね、本当に。お姉ちゃん、おばあちゃんはあのお手紙、ラブレターちゃん持ってました。ちゃんと後ろの背景と合ってたんだよ、気づいたん？後ろはあのもちろん用意していただいたんですけどね、そう、あのロッカー、下駄箱みたいな、なんだこれ、ワッショイワッショイ、すごいんだけど、どうしたどうした、ありがとうありがとう。ちょっとさ、私もっと早く気づいてるよね、ワッショイタイムさ少なかったよね。金田くまさん、ワッショイありがとうございます。ね、待って、びっくりしちゃったんだけど、びっくりした、おみこしがいっぱい動いてた。え、しかもさ、みるちゃんさ、お祭りっていうか、なんかそういう夏、夏を感じるの大好きだから嬉しいです、ありがとうございます。え、びっくりした、後でもう一回ワッショイするね。びっくりしちゃった、ありがとう、すごい、ありがとう。え、すごいんだけど、なんか演出っていうの、こういうのすごいね、初めて見た、これは、ありがとうございます。え、びっくりした、え、大丈夫、ありがとう、間違えてない、ちょっと後でタワー書かせていただいた時にあのお返事くださいコメントいっぱい読ませてください、ありがとうございます。待っててね、終盤戦、本日は1時間半あるかなみたいなくらいです。ちょっと長いんですけど、楽しんでいただけるよう努めます。え、そう、びっくりしちゃった、お祭り、なんかだってクマさんが揺れ動いてた、こうわっしょいわっしょいって、えーって思っちゃった、ありがとうございます。もちろんね、皆さんのすべて嬉しいですよ、本当に。その私、お祭り騒ぎが大好きっていうのはちょっとあれだけど、なんて言ったらいいんですか、あの今日こんな可愛いポストカード買っちゃうくらいには夏が好きなので嬉しかったです、ありがとうございます。で、何の話してたっけ、あ、そう、下駄箱がね後ろの背景にあったから、こうなんかラブレター渡しちゃうよみたいな、アミルちゃんでした。そうで、偶然シンフォニーから始まるね、いいよね、なんかなんか偶然シンフォニーは振り付けとかもさ、こう指差しだったりとかさ、うんうんみたいなのが多いから、すごい1曲目から皆さんと絆って感じで、すごい最高でした。なんかさ、やっぱりさ、私たち一人一人ってか、私たち人なんて言った人団体だけでは、なんかライブってさ、こう盛り上がるところにはね、もうあれですよ、皆さんなしではという感じだからね、すごく嬉しかったです。皆さんのなんだ情熱を一曲目からたくさん感じることができて、前ツアー嬉しかったですね。ジュソンユータくん、アイスありがとう、もくもくもく、ありがとう。そう、そんな感じで夜バックステの方に移動した時、行き過ぎちゃって戻ってたよね、可愛かった。え、なんだっけ、あ、そう、なんかそうそうそう、あのさ、みんなにさ、こうお手振りしてたらさ、番号がさ、どこにどこがなんだか分かんなくなっちゃって、番号行き過ぎちゃって、そう、戻っちゃったえ、そうなの、番号かなり下見ないと見えなくて、そうそう。ふみやさん、くまみみありがとう、いとしいアイスいっぱいありがとう、ありがとう。昼公演のアンコール、なんかちゃんと、え、そうなんだよ、なんかそこ詳しくお願いしますということで、本日バースデーがあるの、なんかちゃん、おめでとうございます、
ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアナンカちゃん、ハッピーバースデートゥーユー、お誕生日おめでとうございます。もうね、載せたいあの写真とかは今なんかちゃんにね見ていただいているところなので、お楽しみにっていう感じです。そんなおめでたおめでたなバースデーガールなんかちゃんと、あの昼公演に、昼公演がこう結構私トロッコじゃなかったから、そうね、リアル気って感じでね、いろんな場所を歩いてたんですけど、そしたらあの本当はラスサビからね、外周に私たちは戻ら、踊る人たちは戻らなきゃいけなかったんだけど、あのちょっと計算ミスイングでやばいやばいと思って、あのセンステにずっといたから、その自分の立ち位置の方の花道に行ってたら、なんかちゃんがセンステの担当だったから、ってなっちゃって、しかもちょうどなんかちゃんの歌入りだったから、やばいと思って固まっちゃって、どうしようどうしようってなってたら、なんかちゃんがあの歌入りの時に顎をちょいちょいってちょいちょいってなんかしてくださって、ドキドキしましたね。と思って、そう、君が作ってねあたちってなっちゃったけどさ、イヤモニ越しでもさ、ファンの方の悲鳴がめっちゃ聞こえてきて、いやーみたいな、私もそう思ってますって思いながら、えなんか違うんと思って、ドキドキタイムでしたね。そう面白かったね、本当に。なんかちゃんたら、そう、え、そうだよ、あとノットイコールミーのお昼寝る練り歩きの時、あの萌ちゃんとなっちゃんと私の歌割りのところが 2A にあるんだけど、え、そう、私それまで一番後ろにキラリンと一緒にこういたんだけど、あのやばいやばいと思って、歌い始まっちゃうと思って走ってたら、萌ちゃんお迎えに来てくれて、あの萌ちゃんマジで足速くてあ、今日萌ちゃんにその話したかったんだった。マジで足速くて、本当に自転車くらい速くて、本当に速くて、もう人生で一番速く走った。人に手を引っ張ってもらうと速く走れるんだね。もう止まれなかったもん、ほぼ引きずっ、いい意味で引きずってもらえてたみたいな、走りのサポートをしてもらっちゃって、萌ちゃんに本当に早すぎて笑っちゃったもん。え、人間ってこんなに、もう自分自称足速いって思ってたんですけど、え、こんなに速く走れるのって思って、もう笑いが止まらなかった。萌ちゃん足速い面白かったな。やばいよね、もう私本当にもう視界がファンの皆さんのこと見えなかった。もうなんて言ったらいいの、もうジェットコースターみたいだったよ。すごかった、ありがとう萌ちゃんに感謝。そう、せやねんせやねん、萌子様すぎたよね。え、そのレクイエムもね、ガンダでした、本当に。そう、あのビーステに行くまでもガンダだったから、もう私たちは横アリを何周させていただいたんだろう。陸上部でした、最高でした。でもさ、そんなにいっぱい走らせていただけるのは広い大きな会場だからこそなのでね、一気に話しすぎて苦しくなっちゃった。そう、本当に楽しかったですね。そう、センステ独占してた、イエーイって。
そう思ったの。でもテュッテュサングラスつけてたからさ、ファンサしめっちゃしてたんだけどさ、なんか私みたいなめっちゃさ、あのファンの皆さん戸惑わせちゃって申し訳なかったんだけど、ファンサかなレスかなみたいな全部皆さんです。本当にそう、きっと私じゃないやしょぼんみたいな、マジでない、もう私って思ってほしい。だってアメルちゃんもうね血まなこでしたもん、すべてのお席の皆さんをね見てましたからね。嬉しかった、もう目からビーム出したいって。本当にあのレーザーとか今回の横やりたくさん使っていただいてたけど、みるちゃんの目からもレーザー出したいって思った。もうありがとうみたいな、ビーって本当に。え、マジ受験生だったよ、立ち位置覚えるのずっとね、唱えたり昼と夜で違うところをマーカー引いたりとかしてましたね。でも本当になんか暗記能力つきました。やったやった。え、そう、立ち位置はそのなんかバミリをね、あの6と9見間違えちゃったりとかはあったんですけど、あの迷子ちゃんにはならなかったのでよかったです。あ、お風呂沸きましたね。ワーターアイスありがとう、もぐもぐ、ありがとうございます。え、そうなのよ、マジ早かったな萌ちゃんの足。私ももう向かってたのにさらにね、さらに引っ張ってくれたからね、マジで。え、そう、今回はね、なんかね、足ってね、てか私手はつりかけてたんですよ本当に。もうなんか早着替えとかもさ、私たちありがたいことに瀬戸利がノンストップだから常に着替えてるか走ってるか踊ってるかだったから、そうそう、もうね、あれはもしあの時の私つっちゃってたとしても、もうてかどの時の私もあの釣らない対策はできるけど、できるししてるけど、もし釣っちゃったとしても自分を責めたくないですね本当に。あのね、あのすごいすごいね、いっぱいあの自分で言うのもなんだけど、あの釣ってもしょうがないくらいあの体を動かしてるのでね、私釣りかけてたしね、もうしょうがない、そういうものなんですよね。頑張る。昼夜の間でめっちゃマッサージしたもん、釣らないで釣らないでねって言いながら。もう釣りかけは結構あるのよね。暇つぶしるる、いいね、楽しいこといっぱいしてね。レクイエムありがとう。え、そう、レクイエムめっちゃ緊張した本当に。え、そうだし、あのお昼公演はあのルーレットで見るのにもバンドさんで披露させていただけて嬉しかったです本当に。びっくりしたねみんなね。そう、あのもちろんね、ダブルアンコールではねさせていただいてたんですけど、そう、本編のなんて言ったらいいの、本編セトリには今回見るのには入っていなかったのでね、そのあのルーレットに参加させていただいてるみたいな形なんですけど、そう、ダブルアンコールも最高だったもんね。そうそうそう、で横アリでも披露させていただいて、そうなんですよ、すごい嬉しかったです。あのライブの映像見返したらさ、皆さんがいっぱい一緒に踊ってくださってたり、いっぱいあのミミミミミミせーのゆるてんっていっぱい言ってくださってたのが嬉しかったです。そう、めっちゃ聞こえたよ、ありがとうって思って。え、そう、トロッコはねやっぱ相変わらず私はねまだまだなんだろうね、もうね私ちょっと怖がりだからね、もうそんな自分も認めてあげたいという感じで、もうね頑張る頑張る頑張りたいけど、怖いものって怖いから
頑張りたい。私も得意にはなりたいんだよ。今年の行この移住登録あるかとか全く分かんないけど、もしあるとしたら今年はねもうスンと立てるように頑張りたい。いやでもちょっとねやっぱ難しいかも。あのガタンってなった瞬間の浮遊感が怖いの。そう、そうだから、いやあの今年もひょっこり頑張る。滝尾さん、愛さんありがとう。そう、嬉しかったし楽しかったです。そう、ミルビームはマジいっぱい出してた。ちょっと待って上の方だとかレスもらうよ。めいちゃんがレスして幸せそうな、え、なんて優しいの。もう本当にね、上の席の皆さんにも、どこの席の皆さんにも、もうそのノイミーのライブ会場っていう空間と、なんて言ったらいいんだ、時間を楽しんでいただきたいの気持ちでライブをしているので、そう思ってもらえることが嬉しいです。ありがとう。ねえ、みるちゃんマジ体力ついたよね今回のツアーはね。結構マジ体力つきました。ノンストップ猫ちゃんでした。みるちゃん猫ちゃんってこと、うん、夏が来たからまだ早すぎなかった。え、早かったよね。マジで私早着替え本当に頑張って、昼公演も早く着替えられたんだけど、夜公演めっちゃもう早着替え史上3位くらいには早く着替えられた自信があります。もう無心で、そう、今までで一番早かったのは1分半でウルトラレアキッスの衣装に着替えて立ち位置につくのが一番早かったんだけど、その次の次くらいには早着替えでした私の中で。だって着替えてビーステまでみんなでダッシュ、もう本当に私さ、なんか本当に最低なんだけど、なんかあのなんか走らなきゃいけない時に走ってるとなぜか笑いがこみ上げてきちゃうの。でも今回は笑わなかった。リハの時はちょっと笑いそうになっちゃったけど、そうけど笑わなかったけど、なんかそう笑っちゃいけない時に笑いそうになっちゃうから危なかった。その走っちゃうと笑いそうになっちゃうんだよね。何なんだろうな、あれ走ってる時に爆笑しちゃうの。そう、ヒューヒュー、夏が来ってやってた。夏が来たから、そう、つったらねすぐ治せない、もう命がけ。泣いちゃう、私さ痛いと泣いちゃうから足つると泣いちゃうんだよね。ゆみちゃんありがとう。すごい、チョコミントくまさん、いろんな種類もあるのね。ありがとう。なんかノエミっぽいクマさんで可愛いわ。ありがとう。昼夜ね、ホールツアーの時はね、Vlog にもあった通り、間でリハもしたりとかもしてましたね。写真撮影とか。ね、シャワー敷いてやったーって言ってくださってるね、方々見えましたよ。あの、やったーってなってた。嬉しかった。沖縄めっちゃ嬉しいです。本当に初沖縄ですよ。つむじちゃんやばい、確かにつむじちゃん見えるね。え、フライングはもう人生のうちで一回はしたいよ。一回はしたいけど、かなり訓練はしたいですね。怖いけどやってみたい。人生アイドルにならせていただいたからにはね。
そう、トロッコ乗り換え、ちょっとドキドキした。なんかさ、そう、でもなんかのね、なんだっけ、なんかのね、何かの SNS で見たの。そう、トロッコでもミルちゃんマジで怖くてひょっこりしてたら、ミルちゃんがサボってるみたいな。サボってないです。だってもう本当に必死掴んでるの。あのね、本当にみんなには見えてないと思うけど、もうギリギリまで足開いて、絶対に怖くない。もう一番あの体の低くて、体が軸をしっかりとできる体勢でトロッコって乗ってるんですよ。私本当に誰にも見せられない。待って、でも横割りって上から見えるよね。ドキドキ。え、そうなんですよ、本当に全くサボってませんのでね。そうね、でもトロッコ楽しくってね、好きなんですよ。皆さんのいろんな近くに行けるから嬉しいんですよ。おみるちゃんの怖がりを直したらね、最強という感じです。お金も大事にね。愛しい、ありがとう。何これ、バニラアイス。みるちゃんバニラアイス大好き。やったー、今日もアイス買ってきちゃったんだ。わーた、ありがとう。こちらもバニラアイス大好き、本当に。もうね、バニラアイスってね、あれですからね、もうどんな時に食べても美味しいですから。わいわーい。なー、夏が来たから。え、そうなんですよ、初披露どうでしたか。もうね、ね、あの MV がね、 MV がもうすごく、そう、あの海が綺麗すぎて感動しました。おみゆちゃんね、あのペンライトをめっちゃ探してますね。うちはもうめっちゃ、そう、ペンライトの近くにうちはを持ってくださるから照らされてるみたいな感じ、めっちゃ見えるよ。けどみゆちゃん視力カラーコンタクトつけてマイナス6.0 くらいですね。そう、やっぱお腹すいてきちゃった。動け動け動け唇。そうなんですよ、おみるちゃん自転車7年ぶりのブランクありだったんですけど、7年、うん、いや、もうそんくらいか、うん、7年くらい、もう中学生ぶりくらいにね乗りました、自転車。もうめっちゃ緊張して、本当はね立ちこぎができたらなみたいな感じだったんだけど、みるちゃん立ちこぎできなくって、そう、立ちこぎをしたことが人生で一度もなくって。え、そうなのよ、そう、だからちょっと立ちこぎは私はできなかったんですけど、もう立派にちいちゃんは立ちこぎができて、かっこいい背中でしたよ。私だって間違えて言っちゃったもん、え、立ち上がったって。そう、立ちこぎかっこよすぎて、そう、気をつけてねって言いながら普通にこう入れた。本当にもうね、もういっぱい練習してましたからね、小学生の時。私立ちこぎじゃなくて自転車。ひかるさん虹ありがとう。かわいいよね、ピンクの衣装。でもなんかね、そう、ダンスシーンの時は
本当にダンスシーンって長い時間撮影するんだけど、暑かったらやばいかもって、もう大汗でね、メイクとか髪とか前髪とかやばいかもって思ったんだけど、なんかラッキーなことに、そう、あの気温がダンスシーンの時だけちょうどよくて、そう、ありがたかったですね。少し透けた思いはにかむばかりのエモーション、夏が来たから。海の中には入ってないんだよね。沖縄で海の中入りたいな。人生で海の中に入ったことないんだよね。私海の中入るの緊張しちゃって、バブの時もあの砂浜にいた、家族と一緒に、なんかママと一緒に海を見てた。波がこう引いていく感じがね、ドキドキしちゃってたんだよね、ちっちゃい時。でも足はチャポンしてた、超楽しかった、イエーイって。一輪車ね、一輪車と竹馬も小学校のお昼休みにねめっちゃ練習してたんですよ。なんか一輪車とか竹馬が使える日とか時間、日が限られてたんだけど、すごい友達と頑張ってね練習してたんだけど、ダメだった。一輪車はね乗ることしかできなかったな。登り棒を使って練習するんだけど、登り棒につかまりながら一輪車に座ることまでしかできなかった。竹馬は本当にできなかった。歌唱衣装の髪型はハーフツインです、イエーイ。もう何作ぶり、何作ぶりという感じの、ちょっと意外とね、私他のライブとか髪型自由の時にハーフツインいっぱいしてるからあれなんですけどね、ミュージックビデオとかアーシャではハーフツイン本当に約1年ぶりくらいかな、もっと、だって天使の時からハーフツイン、ねじりハーフツインもあったけどしてないから、ほぼ1年半ぶりくらい、だってそうだよね、ハニカミが多分最後のハーフツインだった気がするから1年半ぶりくらいなんかな、ちょっと計算がちょっと今できないだけど、お久しぶりのハーフツインで、でね、今回アベルちゃんかわいい、おリボンをねいっぱいつけていただいていて、ここにデニムのおリボンからのリボンリボンリボンで、もうめっちゃ可愛くて、そうなんですよ、可愛いでしょ。そう、三つ編みを入れていただいて、 Y2K っぽいの可愛いよね。エバブの記憶全然ある。MV 撮影の時の面白いエピソードは、なんかちょっとこれからさ取材とかしていただく時に話しそうだから、ちょっとお楽しみにしててほしい。いろんなこと起きましたよ。そうそうただあのピンクのジュースちーちゃんと飲んでたやつはめっちゃ私ごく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 飲んでました、美味しくって。そう、ストレートハーフツインなのよ、可愛いでしょ。やったやった、あこの曲はストレートだなって思って、ストレートハーフツインしたいですって。そう、ジュースの写真はちーちゃんだよ。はあや、アイスありがとう。そう、高知県最高でした。
やだ、ミルちゃんにミルテンって言ってくれたらしいけど、私お前って言葉ちょっと怖くてドキドキしちゃうから、ミルテンって呼んで。なんかあれだね、なんか隣町にやってきて、お前ミルテンじゃんって感じだね。ありがとうね、ミルテンって呼んでくれて。高知県初めてなった。え、そう、あの私卵かけご飯がめっちゃ好きって言ってたじゃないですか。私も今もハマってるんですけど、本当に卵かけご飯でここまで最近育ちましたって感じで、あの高知で鰹節を、卵かけご飯専用鰹節を買ったんです。もうめっちゃ美味しくって、本当に美味しくってね、もうあの MV 撮影からの1週間は朝と夜全部、ほとんど全部卵かけご飯鰹節ちゃん乗せて食べてました。もうめっちゃ美味しかった。あれまた絶対食べたい。高知県までは飛行機で行ったけど、撮影まではむしゃむしゃと、え、マジ美味しかったよ。しかもなんか卵かけご飯の作り方とかも書いてあって、すごかったです。なんかね、そうミュージックビデオの間で食べた、いただいたねピザがめっちゃ美味しくって、そうだ今お家にピザあるんだった。ママがこの間ピザいつでも食べられるように、なんか私小学生の時に好きだったピザをね、なんか温めたらピザ食べられるよみたいなやつをくれて、そう今家にピザがあります。嬉しい。こんくらいの食べきれるかな。そうピザピザピザ食べよう。もう本当に海が綺麗すぎて、海と空と自然が本当に綺麗すぎて、もうあとウグイスさん、ウグイスさんって方法結局ですか、ほーほきょっていっぱい聞こえてきて、そう最高でした。君を君を君を見た時、青い空に負けない。25メートルはね泳げましたよ一回。前も話した気がすることがあるかもしれないんですけど、なんかスイミング習ってて、私ちょっと本当にもうねすごいちっちゃい頃からスイミング習ってたんですけど、どうもねあの泳げなくって、なんか沈んでっちゃうんだよね息継ぎをすると。で息継ぎすると沈んでっちゃうから、クロールでもなんでもかんでも、そうもう夏休みの特訓みたいなのがあって、もう本当に泳げなさすぎて、2人くらいだったかな。そうでなんか今日25メートル泳げたら進級できますって先生に言われて、やばい、でも今日できなかったらこの夏休み先生とめっちゃ頑張ったのに、私できなかったら本当にね、一緒に頑張ってくださったのに申し訳ないよねって思って、幼いながらになんかそんなことを考えて、25メートル息継ぎなしでクロールしました。もうめっちゃ速く、もうとにかく泳げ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 って感じで、本当にマジでもうね先生のこと、先生と過ごした夏休みのクロール特訓を思い出しながら頑張ったら泳げて、無事に背泳ぎチームに加入できたんですけど、
そう背泳ぎチームに入ってもやっぱこう水がねどんどんかかってっちゃって、私はこうどんどんこう沈んでっちゃうんだよね。こう最初はこう進んだと思ったらどんどんこうなってっちゃって、なんか深くないみたいななって、こう先生に救い出してもらうみたいな感じで、本当にもう本当に泳げなかったんだけど、今も泳げないですよ。 そんなスイミング生活もしてました。平泳ぎチームに加入でやめました。もうオッケーってなって、そう平泳ぎの平泳ぎに教えてあげますの直前でもう加入できますよみたいなとこでやめた。だから平泳ぎはできません。オリジナルバタフライはできます。流れるプールで、あのなんか流れるプールで泳げるふりをするのがめっちゃ好きで、ちっちゃい頃絶対バレてたと思うけどね、みんなにあの人絶対泳げないって。友達とめっちゃバタフライごっこ、もちろんそれは人がいっぱいいる時にバタフライやったらね迷惑になっちゃうからやらないんだけど、もうみんな帰る頃、夕方頃とかにお友達と2人ぐらいしかもういない時に流れるプールで、あのめっちゃオリジナルバタフライをしてすっごい泳げるふりをするのが楽しかった。そんくらい私夏暑くてねヒーヘトリーとはなっちゃうんだけど、この青、血騒ぎの青、この間も言ったけどこの青が大好きすぎて、そう今日文房具屋さんでなんかいっぱいね、私文房具屋さん好きだからさ、なんか見てたらさ、え見て、可愛くない、1号レってペン見つけたの、可愛くない、可愛いよね。そうポストカードとか買っちゃった、可愛いよね、ヨーヨーしたくないってなった。あとはもうなんか何に使うかわかんないけどこのなんか白のギランギランのテープとか買ってみたりした。なんかキラキラしてて、キラキラしてるもの欲しくなっちゃうからさ、そう買っちゃった。何に使うかまだ、ポストカード貼るのに使おうかなみたいな感じです。せやねん、そうでも学校のプールで泳ぐとさ、なんか私ビート板上向いちゃうんだよね。対面お話し会完売してておめでとう、え本当にありがとうございます、めちゃめちゃ嬉しいです、本当にありがとうございます。おみるちゃんに話したいと思ってくれて、おみるちゃんと話したいと思ってくれてありがとうございます。オンラインもお待ちしてます、絶対楽しませます、おみるちゃんありがとう。ありがとうございます。プライムデー今日までだよ、え、だよね、買った。でもさ、私欲しいもの買ってたらなんか全然プライムじゃない、プライムデーじゃないやつも買ってた。なんかオンライン今回は全部私服、え、ちょっとね迷ってるんだけど、なんかコスプレがね、これ以上ね本当にそう、私がよく行くコスプレ屋さんはもうおみるちゃんが着れそうな感じのやつはね、ちょっとね少なくなってきてるかもと思って、もしかしたら過去にやったメイドさん、黒白普通のノーマルメイドさんとかもしかしたらやるかもみたいな感じです。メイドさんはね自分で言うのもなんですが、何回やってもメイドさんのコスプレって可愛くてお気に入りなので。バスケットボール復刻はちょっとないかもしれないですね。あるかもしれない。バスケットボールじゃなくて次はサッカーボールとかかもしれません。もしかしたらおにぎりとか。え、浴衣ね。浴衣着たい。ちょ
ちょっと今実家に浴衣送っちゃってて、浴衣送り返してもらおう。メイドさんやりたい、やりたい。よく行くコスプレ屋さん、確かになんだか、なんだか、あの普段コスプレしてる人みたいになっちゃった。それも素敵だと思うんですけど、もちろんおみるちゃんはオンラインお話し会とかお話し会のために行ってますよ。しかもそこの店員さん、私を覚えてくださっていて、おすすめのコスプレを持ってきてください。これ着たら可愛いと思います。そう、確かにちょっと語弊ありって感じになっちゃったかな。お家では着たことないですよ。試着お家で大きいかちっちゃいかなみたいなくらいしかしたことないですよ。コスプレはほとんど今家にあるのは何だろう、2個くらいしかないかな。実家に送ってます。あー、ナースさんね、メンバーから借りたことしかないかな。あれ、あのピンクのやつってどうしたっけ。ピンクのやつってあれも実家かな。わあ、ギャルの時のウィッグ懐かしいな。ナース人気だね。ナースさん、え、なんか私ピンクのやつやってなかったっけ。ちょっとみんなからの人気のやつ考えるね。え、ファムテンのコスプレなんか過去にしたよね。なんだっけ、あのカチューシャ作ってたやつね。そうだよね、今年の初め、そうだよね。そう、ネットで買うことも多いけど、そのコスプレ屋さんがあるんだよ世には。そう、そんなね、素敵なキャラクター系がねちょっとできないから、お話し会だとすごくね、すごいよ。なんかもういろんな色の制服とかがある。みんなも行ってみてください。ギャルね、ギャルしたいな。ギャルやりたいですね。あ、そうそうそう、あとなんだろうね。え、本当はね、私ドレス浴衣着たいんですよ。ドレス浴衣でも、ドレス浴衣、え、150、140もねいける気がしてる。140いけると思う。私スカートは多分短くなっちゃうけど、上半身だけだったら絶対140もいけると思う。だってお誕生日に着てたドレスとか140とか150とかだったもん。あの過去に着てたあのプリンセスみたいなやつ、二十歳のやつは写真屋さんっていうの、あのドレス、本当のドレスだったけど、え、そう、ドレス浴衣大好き。え、プレゼントね、そう、あのプレゼントいつ何がね届いてるかちゃんとね分かれてなくて、これ送ったよーって、送ってくれたよーっていうの、何度か送っていただけたら嬉しいです。そうなんだよね、私も早くみんなからの見たんよ。ハイトーンもいいね。え、そうそうそう、恥ずかしいけど、そう、原宿のねボディラインでね、あのコスプレ買ってるよ。そう、
お話しかねてだから行ったらおみるちゃんあこれかってなっちゃう。でも結構ね多いと思うよ。こうあこのやつあれね売ってた売ってたみたいな、よく見かける、ま、街中っていうかインスタとかでもよく。えそうなのよそうなのよ。髪は今年髪は向けません。髪は染めないかな。髪伸ばしてる。ちょっとね結構ロングめにしたくて。あ7時半になってる。あとちょっとにしたら終わりにしようかな。8時前くらいに終わりにしようかな。ミルポリ、ミルポリね結構ねポリスさんのねやつってね難しいんだよね探し方が。そうなんですよね、いろいろとね。みんなに楽しんでいただけるようまたコスプレ屋さんに行きます。お疲れ様、お仕事。でもさもう気が早いけど21歳のお誕生日はどうしよう。なんかみるちゃんの中では20歳になるまではあのキッズ用のドレスを着て毎年着るっていうのを結構あれにして、20歳になったらそのガチドレスを着て二十歳になりましたの写真を撮りたいっていうその計画があったんだけど、21歳になる時どうしようみたいな。えどうしよう、21歳のお誕生日の写真どうしよう。早すぎるけど、そうつい最近固定ツイート書いた20歳になりましたツイートにした。そうねえどうしようかな。21歳はだって私21歳の年だもんね学年的には。まだ全然二十歳なりたての感じなんだけど、二十歳になった感じも全然しない。あする時はあるけど私大人だって思う時もあるけど、でも全然なんかそんな感じ全然しないな。ドレスね、なんかさ写真撮れるとこあるよね。なんか新大久保だっけ、なんかめっちゃ可愛い衣装みたいなの着れるなんかねスタジオみたいなとこがあった気がする。また21歳になるまでにリサーチします。やばいよね20歳と半年になっちゃう。なるほどね。そう昔なんか本で読んだそのなんか赤ちゃんとかちっちゃい時は1年が過ぎるのが遅く感じるけど大人になると早く感じるみたいなのはなんか知ってることがちっちゃい時は少ないからその学びを、あー寝てた寝てた、ウェルちゃん串持ってたら安心してたのにもう遠く行っちゃった、後で拾います。そうそのなんか学びがいっぱいだと1年学びとかいろんななんか経験とかなんか新しいことがいっぱいだと1年長く感じるけど、大人になるともう知ってることがたくさんだからあっという間に感じるみたいなもんらしいんだけどね。けど私はどっちも思うかな。なんかさなんだろうな、毎年違うことをさせていただいているからさ、なんだろう人生的にはさ、だって自分でさ
はい、起きました起きました、ご飯食べましたみたいな毎日は確かにさ、そうだけど学校とかだとさ、今日は割り算の仕方を習ったよみたいな、で日常生活でちょっと割り算してみちゃったりとか、そんな感じのことがさ多いけど、もちろん経験的にはいろんなこと、赤ちゃんくらい同じこと、同じことじゃない、違うこと、いろんなこと、貴重なことさせていただいてるけど、なんだかねあっという間に感じるよね。ハロー、 Thank you, thank you。 やばい、難しい。1歳にとっての1年と40歳にとっての1年は割合が違う。もうきっとそういうこと。そういうことなんですわ。でもみるちゃんは今日めっちゃ嬉しいことがあってね、なんかお仕事行くのにやばいやばいみたいな感じになってて、もうどうかどうか目の前にタクシーが現れてくれますようにってもう祈ってたの、大焦りしながらね、珍しく。そしたらタクシーが止まって近くで、これはって思ったら、どうかどうか送迎じゃありませんようにって思ってたら、こうあの おばあちゃんがね降りて来てくれてたんですね。で、あの乗れるかなと思ってちょっとね運転手をチラ見したら、その降りたおばあちゃまが、あの乗れますよ、なんか今日も良い一日よみたいなことを言ってくださって、もう本当に優しくて、もう私タクシーの中で涙つう、本当にもうね、もうすぐママに LINE しちゃった、こんなことがあって、そう思い出しただけで泣きそうになる。そうなんかさ、もう本当に優しくって、もうねなんかそう朝からダッシュをしてたんだけど、もうこんないいことがあって、優しい言葉をかけていただけて、もう今度は私がこの優しさどなたかにお届けしますって思いながら、そうでも私も結構人見知りしちゃうけど、その方にちゃんとありがとうございます、素敵な一日をって言ったからよかったと思って、そう私本当にそうなんかこんな素敵な方に朝から出会えて嬉しいと思って、もう超ルンルンで一日が始まりました。嬉しかったのだからみんなにもシェアハッピー、そういい、嬉しいことだよね。そうなのだから、そうママにそれをね LINE したらね、優しさのブーメランだねっていう言葉がね、あの帰ってきたんですけど、すごく可愛いママ、そう私も優しさのブーメランをたくさん投げて投げて投げて行きたいと思います。優しさはね帰ってこなくてもいいんです。確かにブーメラン、今回はみるちゃんもね、なんかこの間なっちゃんと話してたんだけど、自分で言うのもなんだけど、この間めちゃくちゃいいことしたの、でも何したか私忘れちゃったんだけど、えなんか自分で思うのもなんだけど、私結構今いいことしたよね、でも忘れないようにしとく、なんか自分に自信がなくなった時に、でも私は人としてこういうことができたって思い出せるようにしとこうって思ったのに忘れちゃった。でもいいんです、その方がなんか少しでも良かったって思ってもらえたらいいんです。それでそうだから全然いいんですけど、なんかね最近めっちゃいいことしてたはずって話をなっちゃんとしてたんだけど、私もみたいな感じで、そうだけど、でなんかだからこれがブーメランなのですか、いやでもこの優しさはこのあの方だからだよなとか思いながらいました。本当になんかさ、そう優しさって返ってきてほしいから優しいことをするんじゃ
もうそれがあってもいいとは思うけど、私はそうじゃなくて自分がこうしたいって思ったからするものだなって思って日頃生きているのでね。私はよくエレベーターの開くボタンを押す人によくなってます。どうぞどうぞって。まあそれはね、確かそれは優しさなのか分かりませんけどね。もう少しでも早くもう行きたいところに皆さんを送り出すって感じの気持ちで、そう開くボタンを押したりとかしてますけど、そう本当にこうなんだろう、なんかね染みましたね本当に。なんかいろんな形でもちろんさ、こう今皆さんがさ、おめるちゃんのショールーム見てくださったりとか、おめるちゃんのために何かしてくださること全部もね当たり前じゃないし、皆さんの愛と優しさで全てね感謝という気持ちなので、ねえもう全てに優しく生きていきたいですね。そうミルちゃんはちっちゃい頃の読書感想文かなんかで確か読んだ心屋って本があるんだけど、実家にあるかな。そう、その本がすごく好きだったんだよね。ちょっとショールーム終わったら頼もう。そう、そんくらいにはなんかね、そうすごくいい本だったんだよね。おすすめです。今年の読書感想文悩んでる方いらっしゃったら。もうみるちゃんね、あのね今年の読書感想文のあの何読書感想文のに入ってる小学校 1,2 年生向けだったかなの絵本のアザラシの兄よっていうね、私アザラシ大好きなんですけど、の思い出したら涙出そうなんで、これそうアザラシの本がある絵本が今年の読書感想文の本になってて、めちゃめちゃいいお話なんだよね。なんかアザラシの赤ちゃんって生まれてほんのちょっとしかお母さんといる期間ってないんですよ。であとはもう一人でお魚を取る練習をしてちょっとずつ大人になっていくみたいな、自然の中ではそういう風にアザラシちゃんって生きていくんですけど、もうそれがね元になった絵本ですっごくいいお話で、もう家族にも読んでもらったし、もうね涙がなしではね読めない絵本なんですよ。ぜひぜひ読んでいただきたいですね。そう、そうなの。え、ほめほめカレンダーね、もうすぐ届くと信じてるよ。モーメントとかに載せようかな、おみるちゃんが好きな本。でもちょっと恥ずかしいかも。やばいお腹空いてきちゃった。おみるちゃんは今家にレタススープを作ってあるので、レタススープを飲みたいと思います。この後タワーを書かせていただいて、もう8時になっちゃう。お風呂も冷めちゃう。どうしよう。でもお風呂の前にご飯食べないとみるちゃんヘトリヘトリになっちゃうから、お風呂から出てくるとき。え、そうレタススープマジ美味しいのよ。なんかそうママが教えてくれて、私レタスサラダだとなんかねいっぱい食べられない、咀嚼回数が多すぎて
すぐ顎が疲れて、もう最悪、もう顎強くしたいんですけど、そうそう、顎が疲れちゃってすぐお腹いっぱいになっちゃうんだけど、そうけどレタススープとレタスの炒め物、ごま油でレタス炒めるとめっちゃ美味しい。本当にパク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 食べられちゃう。そう、私味濃いのが好きなんでコンソメは3個入れました。配信楽しかったって嬉しい、嬉しいお言葉すぎ。種田くまさん、最後に書かせていただきますね、ありがとう。え、そうそうそう、やばい、お腹空いた。お腹鳴ったらごめんね。今日はメゾピアノの T シャツ着てるので、かわいいウサギちゃん描いちゃおう。そう、心屋っていうお話がすごいね、なんか内容をしっかり覚えてなくて悔しいんだけど、そのなんか私あんまり本読むの得意じゃない、得意になりたいからちょっと最近ちょっとずつ頑張ってるんですけど、そうなんだろう、ご本読むのがあんまり得意じゃないわみるちゃんでもすごいね、続きが気になっちゃって読み進めて、こうなんか自分が生きていく上で何か自分の芯の一つになった気がする本なんだよね。そう、その記憶がすごくあるので、ちょっと私も買うわ。なくなったらどうしよう、本屋さん行くわその時はって感じで、ちょっとね、なんかね、なんかデトックスになりそう、心のみんなの、ぜひぜひって感じです。なんかね、やっぱ暑くなったりとかするとさね、いろんな、なんか結構さ、暑いとさ、こうなんかさ、普段カットならないことでもさ、こうカットなんかさ、そういうのを見かけたりとかするじゃないとかね。そうだから、そうやっぱりね、心の余裕とか、そう、まあね、もちろん健康面もだけどね、やっぱ元気でありたいじゃん、どんな時も。だって人生ってね、一度きりですから。ウメルちゃんはね、大変なこととか辛い時もあるし、これからもあると思うけど、でも楽しみたい、できるだけ人生から一緒に楽しんでこう。なんかね、そう、考え方を変えたらすごく楽しくなったの私。なんかでも分かんない、まだ私の人生の壁結構乗り越えてきたけど、まだまだあるとは思う。その最大の壁を超えるものが来てないだけの可能性は全然あるんだけどそう、全然あるんだけど、今のところね、なるべく全部楽しむように自己肯定をしながら生きていこうってしてからは、すっごく自分の、なんだろうな、心のアンテナがピューンってなることが少なくなったので、私は、そう、私なりの、私に合った、そう、考え方だったりとか自分の慰め方を見つけたので、2024年今のところ明るく生きてます。イエーイ。だし、もしみんなが難しいって時はおみるちゃんに任せてください。絶対元気にさせるよだっておみるちゃんのことを大好きって思ってくれるみんなのいいところ、
いっぱいあるもん。みんなのことをみるちゃんが大好きだから、何倍も何倍も愛すよ。今日ストーリーにも載せたけどさ、あのセミさんね、私なんかあのセミさん得意ではないですよ、虫さんあんまり。けどそのセミの鳴き声を聞いて夏を感じたよっていうご報告をしました。えべべべ、いきます。ひかるさんありがとう、今日も一日お疲れ様。ひかるさん大好きだよ、ありがとう。ひかるさんほめー、7月も一緒に頑張ろうね、ありがとう。そう、あとなんかライブ終わりとかいろんなイベント終わりとかのね、皆さんの聞いて聞いておみるちゃんとか見る点で出てくるやつとかね、めっちゃ嬉しくってね、全部見てるよ。時間を使ってくれてありがとう、本当に。ツアーお疲れ様、本当に充実した3ヶ月間でした、最高の時間ありがとう、修学旅行もよろしくね、わーありがとうございます、嬉しい。もうね、同じクラスになってもらえてすごく嬉しかったし、修学旅行もよろしくねって言ってもらえて本当に嬉しいです。絶対修学旅行同じ班になろうね、約束。ありがとう、嬉しい、そう言ってもらえて。続いてゆみち、やばい、ゆうがめっちゃ可愛く描けたよ。みゆきのゆとみが入ってる、おそろだ、いきます。ゆみち今日も一日お疲れ様、ゆみち大好きだよ、ゆみちほめー、ありがとう、ありがとう。おお、なんだなんだ、なんかノットイコールミーオフィシャルファンクラブポイント制度終了のお知らせだって。どうなるんだろうね、何が。みんなも来た通知。ツアー期間本当にありがとう、たくさん回れてとても楽しかったよ、嬉しい本当に。もうね、だってさ、この凱旋のさ、いろんな場所があってじゃない、もういろんな場所に来てくれて本当にありがとう、嬉しいよ。一緒に回り回りしてくれてありがとう。そしてハートびっくりマークを見るちゃんも大好き、イエーイ、ありがとう、嬉しいよ。見るちゃんは一番のアドレス、ありがとう。これからもそうでいられるよう頑張るよ、ありがとう。ポイントなしでコンテンツ見れるようになった、あ、よかったね。え、じゃあもうなんかさ、過去のさ、結構さ、なんか登山終わりの恥ずかしいさ、なんかインタビューとかを見れちゃうってこと？そういうことですよね。自分で言っちゃったよ、あれ本当にやばい、なんか私キッズ子供すぎてやばい。ジュソンやったか、ありがとう。え、なんか恥ずかしいな、私さ、なんかさ、なんか一人で家で撮った動画とかさ、なんか家族に撮ってもらった動画とかさ、なんか結構ある気がしてドキドキしてるよ、怖い。なんか恥ずかしいから、なんかあの過去のあんま見ないで、ええって感じなんですけど、はい、可愛いやつだけ見てください。でも登山マジ頑張ったな本当に。え、なんかそう、あの次の日登山終わった後は、私は昨日まではあんな高い空の近くにいたのに、今はベッドの上でこんな寝て、私はもう起き上がらないと、でなんか人間頑張ればお山の頂上にも行けるみたいな、なんかそんな哲学的な、哲学的なのかは知りませんけども、
そう、なんかね、深いこと、深いようで浅いことをいっぱい考えてました、登山の次の日は。けけけ、だってあの頃のおみるちゃん高1か高2でしょ、バブバブじゃんね。続いて伊藤慎、ありがとう。よいしょよいしょ。いきます。伊藤慎、ありがとう。ちょっと待って、お鼻かゆ。伊藤慎、ありがとう。今日も一日お疲れ様、頑張りましたね。愛しん大好き、ありがとう。愛しん褒め、ありがとう。ありがとう。ツアーお疲れ様、またね。ありがとう、本当に。またねって言葉っていいよね。だってさ、次回があるっていうことが含まれるんだもんね。めっちゃわかる、本当に嬉しい。ツアーのさ、ダブルアンコールの後、うちらもみんなにまたねって言わせていただいたんですけど、またねって言葉って本当にいいよね。使ってこうね。バイバイもまあまあ可愛い、可愛いというかあれだけど、またねっていいよね。ありがとう、こちらこそありがとうだよ。ツアー絶対またお会いしましょうね。ありがとう。続いてワーター、わがまんまるで可愛い、たもなんかにっこりしてるような文字になりました。おみるちゃんいろんな文字作れるんだよな。よし、ではいきます。ワーター、ありがとう。今日も一日お疲れ様、頑張ったね。ワーター大好き、ありがとう。ほんめー、ありがとう。ぎゅん。ありがとう。チラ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 、最高の街、ありがとうね。最高の街にしよう。チラチラチラ、え、ごめんね、書くの遅くなっちゃって。届いてるかしら。うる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 、あ、届いた。ツアー終わってほしくない気持ちでいっぱいだったから、沖縄と幕張の修学旅行はとっても嬉しいし楽しみ。あー、もうハイタッチそれすぎ、本当にね。え、わかるよ、みるちゃんも本当に終わりたくないですって思いながら、もう終わっちゃうんだって思ってたんですよ。けどまだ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 という感じで、やっと同じクラスになったばかりですから、いっぱい思い出作ってこうね。ありがとうございます、嬉しい。沖縄と幕張で楽しい修学旅行を過ごそうね。イエーイ、楽しみ、ありがとう。ワイワイ。そしてジュソン、ゆうたくん、ありがとう。てか昨日のノイステ聞いていただけたかしら、夜公演の部。めっちゃ楽屋でみんなで関西弁の練習してたんだよ。だからちょっとそれが最近抜けてないんですけど、そう、なんかちゃんと一緒にツンデレのやつやった。おみるちゃんツンデレあんまり理解してないんだよな。別に好きじゃないしみたいな感じでしょ。けどおみるちゃんよくわからない、自分がそのなんかね、わかんないんだよな。おみるちゃんでもね、ツンデレどちらですかって言われたらね、わかんない。ツンもわかんないしデレもわかんないんだよな。そやねん。でもさ、だってあまあまゼリフとか得意じゃないもん。やばい、足怪我したところ、なんかなってる、痛い。絆創膏貼り替える。みれちゃんあまあまか、
寝が甘々だからサラの甘々甘ができないんだ。さあいきます。ジュソンゆうたくんありがとう。ジュソンゆうたくん今日も一日お疲れ様、お疲れ様。ジュソンゆうたくん大好きだよ、ありがとう。ほめさらへありがとう。みるちゃん横あり公園最高だったよ、ありがとう。公園を見ている間とても幸せだった、嬉しい。そう言っていただけてすごく嬉しいよ、来てくれてありがとう。ラブラブ。沖縄と千葉のツアーの公演も応援しに行くよ、いつも韓国で応援してる、愛してる、嬉しい、ありがとうね。本当にちょっとなんか言葉がもう私も勉強したいな。なんだろう、なんか主せよってどういう意味なんだっけ、くださいだっけ、わかんない。なんか聞いたことあるのはなんか ASMR の方が言ってた気がする、何かで違うかな。サランヘくださいって意味か、サランヘ主せよ。ありがとう。続いてラスト、種田くまさんありがとうございます。なんかもうスペシャルタワーありがとうございます。今から仲間たち呼んできますからね、ちょっとじゃあタワー新規ってお祭り仕様に変えるね。ちょっとこのくまさんの観察するわ、どうなってんだ。オッケー、びっくりしちゃった。もうすごいワッシュワッシュしてくれてありがとう。じゃあクマさんにしようかな。なんか緊張するよ。なんかお気に召さないところあったら教えてくださいね。え、絶対コメントするの苦手なタイプかな。苦手なタイプだったら大丈夫、苦手っていうかあんまり得意じゃないよみたいな感じだったらいつかお話し会とか SNS とかでおみるちゃんに思いを教えてください。大丈夫かな、ドキドキするよね。わっしょいわっしょいはどんな感じで書いたらいいんだろうな。え、なんかさ今日文房具屋さんで見たんだけどさ、マジ今日話しすぎ。え、今日なんかだってさ話したいこといっぱいできちゃったんだもん最近ね、許して。ご機嫌を見るちゃんなの。なんかさご機嫌の日だとみんなになんかちょっと心配されるの面白いよね。おみるちゃん今日すごくご機嫌だった。なんかこの間ショールームした時もねめちゃめちゃなんかおみるちゃんがご機嫌、なんかこうすごくご機嫌だった。お話し会最初の1回が大変みたい。え、どういうことどういうこと、最初の1回お待ちしてますよ。真剣にお絵描きタイムですよ。ねじり鉢巻きとか書いちゃうかな。え、待って、おみるちゃん結構画伯かも。え、うまいうまいうまい。あ、そう今日で文房具屋さんで透明なクレヨンっていうのを見て、ね、めっちゃ欲しいって思った。私あんまり絵描く機会はないんですけれども、めっちゃね使ってみたくて、だけど売り切れてたの、悔しい。そうだからあーそういうことね、みんなお話し会に失敗なんてないよ、もう笑顔になってくれたらそれで大成功なんですよ。そう透明なクレヨン欲しがーだー。やばい、めっちゃ可愛いよ。ハッピーとか着せちゃおうかな。
かけるの。ハッピーってどんなんだったっけ。ハッピーでもさ閉じないよね。あ、閉じたりもするか。左が上だよね。やばい、めっちゃ可愛いんだけど。今年はあとは上半期、下半期の目標は大好きなお洋服系のお仕事もできるように頑張りたいなって思ってますよ。あとはいつか雑誌とかにも載れるように頑張りたいです。楽しかった、またね、ありがとう。そうだよね、もうみんないろんな8時ごろはいろんな時間だよね。ありがとう、見てくれて。種田くまさんへのイラストタイムです。待ってくださいね。結構かなりいいワッショイができてますからね。ワッショイ、ワッショイ、お祭り騒ぎ感を頑張って演出していますよ。ラルム小学生から読んでます。頑張りたい。お祭りといえばなんだ、あとはこの、あ、花火も描こう。やっぱ花火の絵って難しすぎる。ちょっと童心に帰って。やばい、結構集合体恐怖症な感じになっちゃったかも。やばい、結構集合体恐怖症かも。やばい、ずずず怖いかも。ちょっと待って待って待って、これ1個消そう。ちょっと待って待って、私お絵かき好きだわ。気づいた気づいた。あ、分かった。このなんか毛先なんか毛みたいにしなきゃいいんだ。この花火の先を丸くしたらいいんだ。やばい、エアコンついてるはずなのにめっちゃ暑い。でさ、わさ、トネダクマさんは夏はお好きですかね。
よし、できました。これはお祭り騒ぎすぎる、かなりの自信作です。それでは参ります。てってれー、種田くまさん、スペシャルタワーありがとう。わっしゃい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 、祭りだ祭りだ、わっしゃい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 、ありがとうございます。あ、やった、コメントしていただけた。素敵な絵文字、わっしょいわっしょい表しているのでしょうか。ありがとうございます、かわいいって嬉しい。ぜひぜひヨメルちゃんとわっしょい仲間に塗りましょうね。ありがとうございます。ヨメルちゃんのどこが好きかとかいっぱい教えてください。いつかいつか。さだくまさん、ヨメルちゃんのこだわりポイントはまず先ほどめちゃめちゃ修正したこの集合体恐怖症の方もちょっと怖くなさせるようなあの花火、そしてねじり鉢巻き、この気合の入りようを見てください。祭りと書かれたハッピーを着て、ちょっと可愛いから私もスクショしとこ。え、ちょっとさん可愛く作れたよね、イエーイ、ありがとうございます。田中熊さんはどんな夏のものが好きかな、海が好きかな、かき氷が好きかな、花火が好きかな、それともおみこしにもしかして乗ったりしますか、それとも線香花火が好きですか。おみるちゃんは線香花火好きですよ。あとはちっちゃい頃お祭りでおみこし乗ってる方の真似をしたり、太鼓の音がお腹に響くのが怖くて泣いたりとかもしてましたね。夏っていうのは本当に楽しいもので、おめちゃん今日買ったこのポストカードと一緒にね、こんな感じでちょっとお届けしてみたりとかしちゃってね、ね、こうね、ヨーヨーとかもいいですね、夏らしくてね、こんな感じで爽やかな、なんか毛が挟まってる、誰の毛、私、前髪がついてた、よかったよかった。そう、そんな感じで夏ってのはすごく最高ですよね。種田くまさんにとっても最高のエンジョイの夏が過ごせますように、おみるちゃんと一緒にエンジョイサマーしようね、イエイイエイ。夏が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 来たから戸惑ったのかでしようね。種田くまさん大好きだよ、ありがとう。気に入っていただけたでしょうか。もうぜひともこれをもう額縁にしていただきたい、待ち受けとかにしてくださいっていうのはおこがましいので嘘です。頑張りました。え、気に入っていただけるかな、なんか修正点あったら教えてください。大丈夫ですかね。ありがとうございます。今日も一日お疲れ様でした。ほめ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 、ありがとう、ありがとうございました。ということで本日はこの辺りでお風呂に入らせていただこうと思います。本日のみるちゃんはこんな感じで可愛いコーディネートでした。で、みんなとたくさんいろんなお話できて嬉しかったです。また近々配信させていただけたらなって思います。明日はみるちゃん爆早起きなので11時には絶対何があっても寝させていただきます。はい、早起きマジで頑張ります。おーって感じで、頑張ります。本当に皆様ありがとうございました。いっぱいね、皆さんの愛を感じている日々です。ありがとうございます。それではランキングで終わりにしたいと思います。あら、なんかどなたかのお名前触ったらなんか猫ちゃん、可愛い猫ちゃん出てきた。13位タキヤさん、12位フミヤンさん、11位カサカサちゃん、10位ナオピ、9位サンちゃん、8位ハーヤ、7位ラルカさん、6位ユーミーチ、5位ジュソンユータくん、4位伊藤慎、3位ドゥルルルルルバンヒカルさん、ありがとう。2位ドゥルルルルルバンワード、ありがとう。1位ドゥルルルルルル
ん、種田くまさん、ありがとう。くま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 、ありがとうございます。ということで終わりにしたいと思います。明日みんなになんかにっこりする何かがありますように。それではまたお会いしましょうね。おやすみなさい。あ、お話し会もお待ちしております。対面はありがたいことに完売ということで、すごくすごく嬉しいです。オンラインお話し会では皆さんに最高な思い出をお届けさせてください。そして一緒に作りましょう。なんか全部全部楽しいので、なんか何でもお待ちしております嬉しいです。それではまたね。スクショタイムして終わりにします。爪可愛いからいっぱい見せちゃう。それじゃあおやすみなさい。またねー。